あの店、なんか態度悪くない？もっとサービスちゃんとしてくれないと。こっちは、客、なんだからさ。こんな言葉、どこかで耳にしたこと、ありませんか？でも、ふと思うんです。それって、本当に、お客様、のすることなんだろうか？例えば、コンビニで、家庭ゴミを持ち込んで捨てて、トイレだけ借りて、何も買わずに出ていく人。ファミレスで、お店が混雑してるのに、入店せずに長時間駐車してる人。クリーニング屋さんで、受け取り期限を過ぎても、商品を取りに来ない人。そして、あらゆるお店で、店員に怒鳴り声を上げる人。こうした一部の人の行動が、いつしか、当たり前の光景、になってはいないでしょうか？この動画では、私たちの暮らしの中に潜む、カスタマーハラスメント、と、それが社会全体に及ぼす影響について考えていきます。近年、カスタマーハラスメント、カスハラ、という言葉が注目されています。これは、客という立場を利用して、店員やスタッフに対して、過剰な要求や理不尽なクレーム、暴言などを行う行為のことです。例えば、クリーニング屋さんで、店員から、汚れが落ちきらない可能性があります、と事前に説明があったにもかかわらず、仕上がりを見て、なんで完璧に仕上げられないんだ、と怒鳴りながらクレームをつける。でも、すべての汚れが完全に落ちるとは限りません。素材や時間経過によって、どうしても限界があるのです。また、電車が自然災害で遅延した時、駅員に詰め寄る乗客もいます。こっちは急いでるんだよ。いつまで待たせる気なんだ。もちろん、鉄道会社もあらかじめ対策を講じているはずです。それでも、予測不能な災害や突発的な事態にはどうしても限界があります。それらの怒りは、本当に、伝えるべき、怒りなのでしょうか？不便やストレスのはけ口を、ただ、身近で立場の弱い、声を上げやすい相手、に向けていないでしょうか？近年、介護、教育、飲食、小売、そして公共交通など、あらゆる業界で人手不足が深刻な問題となっています。その背景には、少子高齢化や労働条件の問題など、様々な要因が複雑に絡んでいますが、忘れてはならないのが、カスハラによる現場の疲弊という視点です。もちろん、カスハラを行うのはごく一部の利用者に過ぎません。多くの人は常識的な範囲で接しており、マナーを守っているはずです。しかし、ごく一部の行き過ぎた要求や言動が、現場に深刻なダメージを与えているという事実もあります。店員やスタッフが、客から一方的に怒鳴られたり、理不尽な要求に日々さらされたり、たとえ口に出さなくても、また怒られるんじゃないか、と常に身構えながら働く状態は、心のエネルギーを確実に消耗させていきます。結果として、精神的に追い詰められて退職する人が増え、その穴を埋められないまま、現場の負担はますます重くなっていく。そして人が足りなければ、当然、提供できるサービスの質にも限界が生まれます。それでも、サービスレベルは維持すべき、とされる中、現場はギリギリの状態で回し続けなければならず、ほんの小さなミスや対応の遅れが、さらなるクレームにつながるという悪循環を、さらに近年では、SNS やネット掲示板などで、実際の文脈や背景を無視した断片的な情報が拡散され、あたかも事件のように炎上することもあります。現場を知らない本部や上層部が
エゴサーチや通報を飲みにして謝罪を繰り返すことで、現場の意見は無視される、お客様の言ったもの勝ち、という雰囲気が生まれてしまう。それがまた、従業員のやる気や誇りを奪い、職場環境を悪化させていくのです。本来であれば、業務に集中し、サービスを良くするための時間を確保すべきところ、日々のクレーム対応や不安への対処に追われ、本質的な改善や成長のための時間すら奪われているのが、現場のリアルなのかもしれません。もっとちゃんと対応してよ。客なんだから言わせてもらうけどさ。そうした言葉の一つ一つが、気づかぬうちに毒の葉となり、巡り巡って自分たちの社会全体を蝕んでいく。今、私たちのすぐ足元で静かにブーメラン現象は起きているのかもしれません。カスハラ行為は決して一部の特別な人だけが起こすものではありません。実は私たちの誰もがある条件が重なることでその一歩手前に立たされているのかもしれません。まず最初に挙げられるのは余裕のなさです。精神的にも金銭的にも社会全体に余裕がなくなっている今、ほんの小さな出来事でも感情の糸が切れてしまう。例えば、節約でギリギリの生活をしている主婦が、買った食品に少しでも不備があると、大変だったんだから、と声を荒げてしまう。その背景には、家族を守らなければならない、という責任感や、自分の暮らしが軽んじられているという悲しみがあるのかもしれません。次に、過去の理想像にとらわれる心理も見逃せません。昔はもっと丁寧だった。例えば、レジ袋は無料でつけてくれて当たり前だったし、店員さんが笑顔で声をかけてくれることも多かった。それが今では、レジ袋は有料、セルフレジでは店員とやりとりもなく、サービスがどこか味気なく感じる人もいます。そうしたかつての当たり前と今の現実のギャップに怒りや不満を感じてしまう人がいます。特に年配の方が最近の若い店員はなってないと強く批判する背景には自分たちの時代はこうだったという価値観の固定があります。でも時代は変わりました。働き手の数も社会の余裕もあの頃と同じではないのです。そして教育や共感力の不足、SNS やネットだけとつながって生きてきた若い世代の中には対面で人と関わる経験が少ないまま社会に出る人もいます。かつては学校や家庭で礼儀や人との距離感を自然に学ぶ場面が多くありました。しかし今では教師の威厳が薄れ、叱ることが難しくなった学校現場や子供を怒らない教育が主流になりつつある家庭も増えています。ありがとうやすみませんを伝えること、相手の立場を想像して行動すること、そうした人間関係の基本を学ぶ機会そのものが少なくなっているのかもしれません。その結果、思ったことをそのまま口にしてしまったり、言葉のトゲに気づけないまま接客の現場で苛立ちをぶつけてしまう。そんなすれ違いが意図せずカスハラになってしまうこともあるのです。例えば、スマホの不具合で携帯ショップを訪れた若者が、店員の説明に時間がかかっていると、早くしてよ。意味わかんないんだけど、と苛立ちをぶつけてしまう。そんな光景、どこかで見かけたことがあるかもしれません。さらに、私たちが生きているネット社会の影響も忘れてはなりません。店の悪口を SNS に書けば、
たちまち拡散され、炎上する。その武器を手にしてしまった現代の消費者は、店側よりも強い立場に立ってしまうことがあります。これ投稿するよ、いいのと圧力をかける人までいるほどです。便利なはずのネットが、時に対話や思いやりを奪ってしまう。そんな現実も静かに広がっているのです。カスハラの背後には、社会構造の歪みや、人の心に潜む不安、そして、かつての理想像にとらわれ続ける心理が見えてきます。でも、それは単なる迷惑な人の話ではなく、私たちが暮らす社会そのものが抱える、ある種の鏡なのかもしれません。では、声を上げることは全てが悪なのか？本当に黙ることが正解なのか？次の章では、お客様の声がどんな風にお店を育て、そして時に壊してしまうのかを考えていきます。お客様の声が店を育てる。そういう意見もあります。確かに、お客様からのフィードバックは、サービスや品質の向上に大きく貢献してきました。もっとこうしてほしい、ここが良かった。そうした声がなければ気づけないことも多い。だからこそ、アンケートを用意したり、SNS での感想をチェックしたり、お店側も耳を澄ませる努力をしています。けれど、すべての声が店を育てるわけではありません。例えば、まずい、二度と行かない、とだけ書かれたレビュー。あるいは、対応が遅い、クビにしろ、と感情をぶつけるクレーム。そこに具体性や思いやりがなければ、その声は、ただの攻撃になってしまいます。声が届く前に、跳ね返されてしまうことさえあるのです。一方で、店を育てる声には共通点があります。それは、言い方の工夫です。例えば、すごく美味しかったけど、もう少し温かければもっと良かったです。申し訳ないのですが、説明が少しわかりづらかったので、次回は図があると助かります。こうした伝え方には、相手を責めるのではなく、共に良くしようとする対話の姿勢が感じられます。もちろん、お店側に明らかな過失がある場合もあります。異物混入や誤った料金請求など、お客様の声がなければ明るみに出ない問題も存在します。そうしたケースでは、声を上げることが、サービス全体の質を守る防波堤にもなるのです。さらに、現場で働く人の受け取り方も大切です。時に、どんなことを言われても表情を変えず、冷静に対応し続ける店員がいます。ストイックな人だな、と思われるかもしれません。確かに、そういう人は一定数います。でも、本当に気にしていないのでしょうか？表には出さないだけで、心の奥にストレスを溜め込んでいることもあります。それは我慢強さの裏にある孤独や無理かもしれません。そしてもう一つ見落とせないのは、育てるという経験そのものが社会から減りつつあるという事実です。少子化が進む現代では、誰かを育てる、導くといった関わりを持つ機会が、家庭でも地域でも減ってきています。育てられる経験だけでなく、誰かを育てる経験もまた社会の中で希薄になっているのです。だからこそ、私たちはもっと意識的に、言葉を通して育て合う視点を持つ必要があるのかもしれません。
声が店を育てるかどうかは、結局、人と人との関係性にかかっています。相手を一人の人間として尊重できるか、その一言が責めではなく対話になっているか、店と客の前に人と人であること、それを私たちは忘れてはいけません。かつて、お客は神様だと信じられていました。けれど今、そんな時代は終わりを迎えようとしています。かつては神様だったお客も今は選ばれる立場になりつつあるのです。人手不足が続くサービス業では、この人にはもう来てほしくない。現場を守るためには客を選ぶしかない。そう判断されるケースももはや珍しくはなくなりました。もちろん、これは客を粗末にしていいという話ではありません。でも、お金を払っているから何を言ってもいい。そんな考え方が通用しない社会に、私たちは確かに足を踏み入れているのです。そしてこの流れの中で、テクノロジーの力も少しずつ現場を支え始めています。例えば、セルフレジ、モバイルオーダー、AI チャット対応など、人手を減らしてもサービスが回る仕組みが少しずつ整えられてきました。ただし、どれだけ技術が進んでも完全に人が不要になるわけではありません。人と人とのやりとりには気遣いや柔軟な判断がどうしても必要です。だからこそ今、どんなお客と関わるかがより重視されるようになっているのです。トラブルや不満に直面したとき、今すぐ対応しろ、謝罪しろ、と店に詰め寄る人もいます。でも、ちょっと立ち止まって考えてみてください。他に代わりになる手段はないでしょうか？例えば、列車が人身事故で止まってしまったとき、代行バスを探す、別ルートで移動する、予定をずらす。レストランが満席だったとき、別の店を探す、あるいは次回に向けて事前予約する。つまり、問題に執着しすぎない柔軟さが、お互いを救うこともあるのです。私たちは時に何とかしてもらうことにこだわりすぎて、自分自身を苦しめてしまっているのかもしれません。哲学者エピクテトスは言いました。物事が私たちを苦しめるのではない。私たちの捉え方が苦しみを生むのです。私たちは時にこうでなければいけないと状況に執着し、自分自身を怒りや不満で縛り付けてしまいます。でも、本当に私たちを苦しめているのは、今この瞬間をどう受け取るかという内側の考え方なのかもしれません。それはお客と店の関係でも同じです。完璧なサービスを受けて当然。少しでも不満があれば怒っていい。そんな思い込みが自分を怒りで満たし、結果としてサービス提供者の心も疲弊させてしまう。それはまさに苦が連鎖する構造です。これからの社会では、サービスの質だけでなく、誰に提供するか、も問われるようになっています。思いやりのある言葉を選べる人、余裕を持って状況を判断できる人、一緒に育てる姿勢を持っている人、そうした客こそが、また来てほしい、と思われ、本当の意味で選ばれる存在になっていくのです。スマイル0円。これは、マクドナルドが掲げ続けているユーモアのあるサービス表現です。今でもこの言葉は残っていて、注文すれば笑顔が返ってくる、そんな心の通い合いを示す象徴にもなっています。一方で、スマイルをあげない
という選択肢が話題になることもあります。それは、無理に笑うことをやめて、働く側の心の余裕を大切にしようという価値観の表れです。本来、サービスの現場での笑顔とは、無理に作るものではなく、自然とこぼれるもの。例えば、注文の受け答えがスムーズで、お客の態度も柔らかいとき、働く側の顔にも自然と笑みが浮かびます。それはマニュアルではない人と人とのつながりから生まれるのです。真の意味でのスマイルは人と関わり合う喜び、働く意味を感じられる瞬間にこそ生まれる。だからこそ選ばれる客という存在は働く人のモチベーションを支え、社会全体に温かい循環を生み出していくのです。これは、ある意味で人間関係の縮図です。客か、店か、という立場を超えて、人と人として尊重し合えるかどうか。その意識が、これからのサービス社会の土台になっていく。そう思えてなりません。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価、お願いします。でも、低評価も全然嫌いじゃありません。それだけ見てくれたってことだから。これからも常識の奥にあるものを一緒に探していきましょう。